松ヶ丘公園から見た平良市街、松ヶ丘公園東側入り口東側入り口付近の紅葉紅葉の風景公園内の氷単池のあずまや松ヶ丘公園は福島県いわき市平良や薬王時代にある公園、いわき市内で最も古い公園である。松ヶ丘公園とも表記される。松ヶ丘公園と書く場合もあるが正確には誤りである。松ヶ丘公園の歴史は古く、 1907年に当時の平町議会が日露戦争記念行事として整備したことが始まりである。園内には270本のソメイヨシノが植えられていて、岩き市内での桜の名称として知られ、毎年4月の花見シーズンには恒例の桜祭りが開かれる。桜祭りは市内外からの多くの観光客で賑わいを見せる。また、筒子の名木を 全国から3000本ほど集めた筒子園も名所となっている。なお、筒子園は第一公園に桜は園内各所に植えられている。また以前は第一公園にはメリーゴーランドなどの遊戯施設があった。第二公園側には平藩主安藤津島守の銅像やまた具安廷などがある。遊具と歴史が共存する公園となっている。 老朽化による撤去直前の遊戯施設現在はトンネルぐるりを除く遊具類は撤去済み。これは2011年3月以前のもの。冬季限定のイベントとして落ち葉のプールがある。市内の公園から集めた落ち葉を使いプールを作り、中で遊ぶことができる。落ち葉はくぬぎ、奈良、楓などを使用。東北でも雪がほとんど降らず、温暖な岩岸ならではのイベントと言える。 松ヶ丘公園の基本情報ジャラン観光ガイド、いわきでは最も古い公園。つつじは東京大塚の安藤邸内の古ツツジ1000本を移植。ありがとうございます。